はい、車内から撮影してます。今もう夜ですのでフラッシュをつけて撮影してますけれども、これですね、このダイソーの2締めベルト実際使ってみました。これボードですね。はい、でこのバーの、上に今乗ってるボードが乗ってる状態で、これベルトをですね、こう向こう側、ここですかね、こっちの方に通してちょっと分かりづらいですけどね、狭いんで、で、まあこうがっちりとこう締めて、ちょっとピントが合わないかな、ここですね、がっちりと締めて結構走りましたけれども、もう感想はもう買って正解でしたね。まあ急ブレーキというか、まあブレーキかけた時に当然こう前に行かないですし、あとはカーブですね、カーブの時もこう左右にぶれない、揺れないっていうことで、まあいやもう揺れないというか、もう本当に動かないので、本当に運転中に左手でこう押さえたりして、あの危なかったんですね、運転する際にも。やっぱそれだけ不注意になるわけで、で、まあ、このベルトをこの今前ですね、ノーズ側に今つけてるんですけど、狭くてちょっと分かりづらいですと、あと後ろテール側にもつけようかと思ったんですけど、まあこのボードの長さ自体が9フィート5インチということで、まあ、約3メーターくらいありますので、ほとんどこう車内の屋根にもうぴったり幅もですね、斜めにこう積んであるんですけど、なのでテール部分の方はまあ結論いらなかったと多分、これからも必要ないと思うんですけど、もしかしたら使っててズレとかがあったら使おうかと思うんですけど、まあ、後ろの方は後ろの方で固定されてるので、まあその車内の側面っていうんですかね、ガラス面、まあ、そういったところに固定されてますので、問題なく1本でいけるということで、まあ無駄にはならないと思いますので、予備としてもう1本取っとこうかなと思いますけれども、まあでもこれ確かに動かないんですけど、まあ前の動画でもこう言いましたけど、室外で使うのはちょっとやっぱ怖いですよね。まあ当然このダイソーの商品作ってるところが保証するわけもないと思いますし、100円のものですしね、本当に自己責任になると思いますけど、室内で使う分には本当に良かったですね。もうこれが100円だなんて、もう改めてそのコスパに驚かされましたけど、まあ、でも先日、カーショップ行きましたら、伊能のこの2締めベルトというか、まあ、多分そのボードとかなんかいろいろこう荷物固定するボードを、ベルトを見ましたけど、まあ、1本2000円くらいですかね、でしたけども、まあ正直やっぱりかっこよかったですし、まあ、そっちもしかしたら車外でも使えるのか分かんないんですけど、まあやっぱりいいですよ。まあ20倍ぐらい差が、価格差ありますけども、まあでもこれ110円か、110円でこんなに快適なドライブ、運搬、ボードの運搬ですね、ができるっていうところでは本当に、おすすめしたいって誰におすすめするのかっていう感じですけど、こういう使い方してる人がいたらまあおすすめしたいですけどね。ダイソーに売ってますよっていう、このバー自体もカーショップで1000円くらいで売ってますしね、まあ室内でこうボード固定するには本当に最強のコンビだなと思います。このバーにせよ、バーとこの2締めベルトのセットですね。はい、ということで、ちょっと遅れましたけども、ベルト使った感想、非常に良かったということで、記録してみました。はい、ちょっと真っ暗闇の車内から撮影してみました。はい、ということで以上。